本日は11月26日、午前8時18分ですね。鎌倉釣りバカカヤック日記を始めたいと思います。今現在地はちょうど目の前が江ノ島、それから南村ヶ崎、それからこれをちょっと回りますと由比ヶ浜、それから大牟田ですね。本日は気温がだいぶ下がってますね。今10度ぐらいしかありません。で、目の前を、川越さんの川に出ている川越さんが、今日は稲村ヶ崎の方がでかいのがいるということで、材木座の気合、シマリーナのこの気合から久しぶりに稲村ヶ崎の方に向かっています。風がますます正面には富士山が少し見えます。雲がまあ半分以上かかってますかね。で、こちらに見えるのがシラス船ですね。今もう年中シラスやってくるからね。あそこにシラス船とそれからカモメがいっぱい集まってますね。まあ、こういう感じです。